本日のゲストは井上千尋さんです。おかしいなピリエッ。今回は10月3日のコンサートの出演者ご紹介コーナー第3弾ということで、今日は井上千尋さんにゲストに来ていただきました。チヒはそのモスクワコースを卒業した後、どういう風な流れで今ここまで来てます？流れ、昨夜でモスクワコースを卒業した後、私は夏から2年間ロシアに留学をしてました。おで、今帰って3年経った3年経った、あ、もうそんな経ったか。はい、3年経ちました。モスクワのその生活、留学生活の何かは生かされてます、今？あー、生かされてたらいいなぁ。いや、でもね、ピアノの技術とかに関しては間違いなく生かされてるわけですから、まあ、もちろん行ってなかったのと、今行って帰ってきたのとに比べたらもう全然多分違ったと思います。ね、全然多分ね。チヒはあのモスクワコース、モスクワコースじゃない、モスクワの留学の時にあのベルシーニ先生のもんからじゃないですか、はいはい、こう何気だからね、兄弟弟子っていうか、そうそうそう、私が、ね、同じもんか、ね、そう、同じもんかだったんですよ。かぶってはないですけど。今仕事は主にどんな感じの？仕事は主に演奏業と、あとは平日の夕方とかからはレッスンをしてます。あー、でも演奏の方が多い気がする。そんなことない？あ、でもどうだろう、まあそうですね、演奏メインで一応頑張っていきたいなという。そう、ピアニストだからやっぱり将来の福山の音楽界に行かない。いや、まだ全国の音楽界になる一切になるはずの慈悲ですが、今日ちょっとね、リハの様子を撮らせてもらって、はい、どうでした？今日初合わせだったよね。そう、今日初合わせで、私はあのこの前セルドリックさんの他の動画で出てた小島かなさんと一緒に演奏するんですけど、はいはい、今日初合わせということで。ちなみに何の曲でしたっけ？もう一回ちょっと野島さんにも言ってもらったんですけど、もう一回言ってもらってもいいですか？今日ラブマニーの不作曲の、あとは二台ピアノのための組曲1番から、夜と愛とという曲と復活祭という曲2曲弾きます。おお、ね、その初合わせなのに私が乗り込んでしまうっていう時代だったわけですけど、いや、でも初めてとは思えない感じでしたよ。本当に初めて合わせましたっていう感じの。いやいやいや、それはかなさんが、はい、あの手取り足取り引っ張ってくださって、やっぱ先輩が、はい、心強い先輩に私はただ酔いそうだけど、そんなことないぞ、そんなことないぞ。でもやっぱりそこは先輩が引っ張っててくれるから、やっぱどっちかがリーダーの役割じゃないと、ね、なかなか素直な役は難しいですからね。いやー、千尋ちゃん、ありがとう。私も助かりました。私が勝手に組み合わせを決めたんですけど、いや、絶対でも相性いいだろうなっていう組み合わせに言ってるので。ああ、そうなんだ。嬉しい。でも実際連弾はしたことあるんですけど、二台ピアノは初めてだったんで。ああ、なるほど。じゃあ今回初の試みで、はい、おお、ワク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 してます。ちょっとね、初合わせの様子をバッチリビデオに撮らせてもらったので、そちらの様子をご覧ください。それではどうぞ。
いかもね。どうしたらいいんだろうね。10月3日のこのコンサートチラシここに貼っておきますので、ぜひ皆様、今のところ昼の部はそのまま予定してる通り開催する予定なので、ぜひ予約しておきたいなっていう方は概要欄に、ね、予約できる Eメールアドレスを書いておくので、ぜひぜひそこへメールをお願いします。お願いします。それでは今日はこの辺りで終わりましょう。はい、はい、それではパカーパカー。